さんこんにちは、藤本穂まりです。今日はレシーブをやっていきたいと思います。レシーブ本当に基本的なところから、新常識的なところまで、伝えることたくさんあるので、少しずつ理解してもらいながら、レシーブできるようにしてもらえればいいなと思います。それでは行ってみたいと思います。はい、じゃあ早速やっていきたいと思います。まずレシーブをする上で、大前提としてまずできるようにしてほしいのが、股関節がしっかり使えるということと、あと腕の回旋がしっかり使えるということになります。まず股関節からなんですけど、ですね、これちょっと見えにくいのでちょっとシャツインします。で、股関節というのはここの部分ですね、ここの部分に当たるんですけど、これが構えた時にしっかり股関節をしっかり曲げて、こういいポジションを作る状態、これがこういうような状態で構えてしまうと、この土台が不安定な状態なので、その状態で打っていくら正しいフォームができたとしても強い球が打てないです。土台が安定しないと強い球が打てないというふうに覚えておいてください。なのでこの股関節しっかりこう折り曲げる。ただこの時に反りすぎてしまうと、今度足が固定されちゃって、力は出るんですけど、前に落とされた時に素早く動き出せないので、軽く股関節を曲げていくぐらいの感覚でいいと思います。あんまりここまでグーって反るんじゃなくて、軽く曲げていくようなイメージで、股関節使えるようにしてください。これはキャット&ドッグとかね、そういう動きをしっかりやっていく。これは過去の動画でも説明しているので、ぜひそちらの動画も見てみてください。はい、で次に、腕の回旋なんですけど、この腕の回旋というのは、こういう動きになっていきます。最近ペットボトルでですね、こう回していく動画やってると思うんですけど、まさにあの動きが腕の回旋だと思ってください。あの動きができないとですね、レシーブよくこうやって打ってしまう人、手首でこうやって手首と肩でこう打ってしまう人多いんですけど、そういう打ち方をしてしまうと、今日説明していく動きで、うまくできないところが出てきてしまうので、まずはこのインパクトを作ったりとかですね、こう楽に強い球を打ちたいっていうんであれば、この回旋がねぜひ使えるようにしてほしいなと思います。インナーマッスルの動きなので、地味にこう鍛えていかないと、いきなりねこう打つところからで鍛えていこうっていうのはちょっと難しくなっていく筋肉になります。だからしっかりこの回旋の動きを、使えるようにしてから、しっかりレシーブできるようにしていきましょう。はい、次にスタンス、足の構えについて説明していきたいと思います。ダブルスでこうレシーブをするときっていうのは、基本サイドバイサイドで構えて、横に動くというよりかはどちらかというと前後に動くことの方が多くなります。なので、基本的にこうレシーブするときは足のスタンスですね、これを斜めにしていくことの方が多いです。で、じゃあ右足前左足前どっちを前にするかって話よく聞かれるんですけど、基本的にはレシーブするときは左足前になることが多くて、ドライブとか前にこう攻めていくときは右足前になるっていうことが多くなります。ただ多くなるだけであって、必ずしも左足前で構えるわけじゃなくて、レシーブするとき右足前になることもあるので、そのあたりはうまく使い分けてもらえればなと思います。基本的に左足前で構えるとこちら側がこう大きく使える、右足を前にするとこちら側が大きく使えるっていう風になります。ただ前に出るときに関しては、レシーブするときドロップ打たれたりしてこう前に出るときっていうのは、左足が前の方がそのまま前にも出やすいっていうのもあります。あとこの後お話しする重心の位置の話でも、左足前の方が体がねこう使いやすいっていう風になってくるので、基本的にはレシーブするときは左足が前、攻めるときはこうドライブとか攻めるときは右足が前になることが多いというふうに覚えておいてください。はい、次にレシーブする時のグリップについてお話ししていきたいと思います。レシーブする時というのは基本的にバックハンドグリップで持っていただきます。なぜバックハンドグリップかということなんですけど、バックハンドグリップの方がこの体の周りの守備範囲が広くなります。これが例えばですね、フォアグリップで持ってしまうと、フォアで構えてバックに打たれた時にこうなんかこういう打ちにくい打ち方になってしまったりとか、こういうふうに取りに行ったけど結局決められたとか、そういうことにもつながって、このフォアだと、取れる範囲がこの辺だけなんですね。なので、バックハンドであればこの体の周りはほぼほぼ取れます。
なので基本的にバックハンドで構えてください。それで、グリップの、持ち方なんですけど、近くでちょっと説明していきます。このバックハンドグリップ、この平べったいところに親指を立てるような形で握っていただきます。でもし可能であれば少し指をこう使っていく感覚でインパクトを作っていけると、打つ瞬間にこの握り込みを使って、打つこともできるので、より強いインパクトが出しやすくなります。こういうちょっと近くで見てみてください。こういうインパクトの出し方です。こういう感覚ですね。こういう感覚です。はい、でそのインパクトの出し方なんですけど、指を使うときにですね、こう振っていって、ここからこういう使い方をしてしまうとですね、ドライブを打つときにこう打って、ネットを越えて沈むような球を打つんであればこれでいいんですけど、ロビングをするときにここからこう打ってしまうと、球が切れちゃって奥に飛ばないっていうこともあります。その時はもう少し手前からしっかり打つ瞬間にインパクト、ここでインパクトを出していけるように、うまくその最初の面の向きをうまく作っていかないと、ロビングうまく飛んでいかないことが多いので、その指の使い方もちょっと気をつけながらこう意識してやってもらえればなと思います。ただこの指の力だけで全部飛ばそうっていう人も時々いるんですけど、そういうふうにやってしまうと、指の力がですね入りすぎてしまうので、そうすると腕を固めてしまう原因になります。よくこうやって打ってしまう人いて、それでねラリーがちゃんと続くんであれば全然それでもいいんですけど、本当に展開が速くなってくると一回こうやってるとだんだん間に合わなくなってくることもあります。なので指にあんまり頼りすぎると、指にこうやって頼りすぎてしまうと、ラリーでねこう負けてしまう場面が結構出てきてしまうので、ベースはやっぱりこの腕の回旋をしっかり使いつつ、その中で、少しこうよりインパクトを強く出すんであれば指を少し使っていくっていう感覚で、やっていただければなと思います。はい、それでは次に構え方についてお話ししていきます。構え方なんですけど、左足前で構えるときにですね、この脇の下を少し開きます。そして体を少し前傾させます。こういう形で構えていただきます。で、結構ねこう体を起こして構えてしまう人いて、それでレシーブできるんであればいいんですけど、例えばフェイントがかかったドロップとか打たれた時にですね、この状態でって少し後ろにこう体がのけぞってしまうと前に取るのが遅れてしまいます。なので少し前傾気味で構えて、脇を少し開いて、ちょっと引っかかってもすぐ前にこうすぐいけるような形にしておいた方がよりいいんじゃないかなと思います。でこの脇を開けるっていうのは、このラケットがですねこう構えた時にラケットが、こう後ろから前だけの動きじゃなくて、少しこの腕の回旋も使いながら、手首も柔らかく使いながら、ちょっとこういう動きだったりとか、こういう動きだったりとか、こうカクカクした動きだけじゃなくて、もっと柔らかくこう力を使わずに打つこともできます。なので、毎回こういう動きで打ってしまうと、すごい力が入りやすくなって体もこう力みやすくなります。なのでできるだけ柔らかく肘のこういう動きですね、こういう動きがうまく使えるようにするためには、肘の位置を少し前にしないと、これがこの辺だけ構えてしまうとこう当たってしまいます。体に当たってうまく腕の回旋が使えなくなってしまうので、少し肘を前にすることでこう柔らかく出すことができるので、少し前で構えてください。で基本的にやっぱりこの、シングルスでもダブルスでもそうなんですけど、この構えてる状態というのは結構疲れる状態です。なので、だんだんもう疲れてきて体がこう棒立ち状態になってくると、全体的に反応が遅くなったりしていくので、極力こういう構えがずっとキープできるように意識してやってみてください。はい、それと構えた時にこのラケットの面が手首よりこう下で構えている人結構多いんですけど、これは下で構えてしまうと高い球が来た時に遅れやすくなります。なので、このラケットの面というのは手首よりもちょっと上にしておくと、こうリストを少し立てるイメージですね。そうすると上に対して反応が速くなります。ここがね手首がこう緩んでいる状態だと遅れます。結構遅れてしまうので、高い球でやられてしまうことが多くなります。なので、手首を少し
このラケットの面を手首よりも少し上で構えていければ、そこから下も取れますし上も対応しやすくなるので、このラケットの位置ですね、構える時の位置、意識してちょっと変えてみてください。はい、じゃあ次にインパクトの出し方についてお話ししていきたいと思います。レシーブはできるんだけどインパクトが出せなくて飛ばないという人も結構多いと思います。でそのインパクトの出し方なんですけど、インパクトを出すっていうのはこの腕のこの、外旋の動きですね、この動きをメインに使っていくんですけど、一生懸命こうやって振るけどなかなか飛ばないよって人もいると思います。でその時に、少し意識してほしいのが、この肘を曲げて伸ばす曲げて伸ばすっていう動きを、使っていきます。でどういうことかというとですね、フィギュアスケートでですねこうスピンをする時、こう大きく手を開いている状態でスピンすると回転はゆっくりだと思うんですけど、そこで高速スピンになる時っていうのは腕をグッてこう縮めてギルギルギルって回っていくような動きになってくると思います。でそれと同じような原理が肘でうまく使えれば、そこでインパクトを出しやすくなります。どういうことかというとですね、この肘を曲げた状態でこう内旋の動きのレシーブの構えを作って、そこから打つ瞬間に肘を伸ばしながら外旋の動きを作っていきます。そのインパクトの瞬間ですね、インパクトの瞬間に肘を伸ばしていく動きを作っていきます。ただこの時にですね、肘を伸ばしきってしまう人がいるんですけど、肘を伸ばしきってしまうと肘を痛める原因になるので、肘は伸ばしきらないでこれぐらいですね、これ少し角度を残したままこう振れるようにしていきます。こういう肘を曲げたところからこういう感じで少し肘を伸ばしていくんですけど、伸ばしきらないでこういう感覚でインパクトを作っていきます。肘の動きを横から見ていただくと、ここから構えてレシーブするときにこういう動きになっていきます。肘を伸ばしながら回旋運動を作っていく動きです。こういう動きです。はい、でこれがラケット実際持つと、ここからこういう感覚で肘を少し伸ばしていきながら外旋させる動きですね。こういう下から上に対しても打てるようになっていくので、これ意識して振っていけるようにしてください。はい、これを打つ瞬間にパンとうまく合わせられると、より遠くに飛びますし、ドライブなんかでもここから肘を伸ばしていきながら返していく動きを使えるとインパクトの強い、ショットが打てるようになってくるので、このインパクトの出し方ですね、これちょっと意識してこの出し方がうまくこう分かるようにいっぱい素振りしてほしいなと思います。はい、次に重心位置についてお話ししていきます。重心というのはですね、シングルスのレシーブでもこう足を横にして構えるときにですね、真ん中で構えるよりも、右利きの人であれば、これ左利きもそうかもしれないんですけど、すいません、左利きはちょっと検証できてないです。少し左に、真ん中よりちょっと左にした方が右に対しても左に対してもスムーズにこういう、体の動きが作れます。でこれがですね、左を前にすることによってですね、左に少し体重が乗るようになるので、そうするとこう構えた状態の少し左に乗った状態に近づきます。そうするとサイドのレシーブがスムーズにこうパーって取れるようになります。右足前で構えてよく左側に来た球、ってこうなってしまう。こうなってしまうこと多いと思うんですけど、これってもう完全に右側に重心が乗ってるから左足が浮いてしまうパターンというのが結構あります。なのでこれを、少し、こう構えてもちょっと左に乗ればいいかもしれないんですけど、基本的に左足前の方があまり考えずに、左にこう自然と重心が乗ってくるので、ちょい左の状態でこうレシーブしていくことができるので、左側に少し乗った方が、よりレシーブは安定しやすいよっていう風な話になります。正面であればあまり関係ないんですけど、このサイドに来た球に関しては、この重心位置っていうのが非常に大事になってくるので、この重心位置を常にこう意識しておければ、どっちに対しても素早くレシーブできるようになると思います。でよくレシーブするときにこういうリズムを取っちゃう人多いんですけど、これはできるだけ、小さく、リズムを取るなとは言わないんですけど、あんまり左右にこう乗る動きを作らない方が僕はいいと思います。基本的に真ん中で重心をほとんど
こう動かさないでリズムを作らないで打っていくっていう感覚でレシーブした方がおそらくこう連続レシーブに対してはスムーズにいくんじゃないかなと思います。こういうレシーブの癖で急に逆来てってこうなってしまうこと結構あります。なので自分の重心位置をこう右左右左にするよりもずっと同じ位置、いい位置をずっとキープできるように意識して振っていった方がよりいいんじゃないかなと思いますので、この重心位置も意識してみてください。はい、じゃあ実際打っていきたいと思います。で、打つ時のポイントなんですけど、まず、1つ目、テイクバックをしないでください。テイクバックしてテイクバックというのはアウターの筋肉でガッと引いてしまうので、そうするとある程度のスピードまでは、テイクバックしても全然間に合うんですけど、ある程度一定のスピードを超えてくるとテイクバックしてアウターで動きを固めてまた次振るっていうのがだんだんできなくなって間に合わなくなってきてしまいます。なので、じゃあどうするかっていうことなんですけど、肘をですね、まずここから構えた時に肘を出します。肘を出していくと自然とこちらの肩とかの力がうまく抜けている状態で肘だけを前に出していくと自然とテイクバックした状態が作れます。そこから振っていくパッパタタタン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 という感覚でまず振っていくようにしてください。で2つ目、今度はですね、膝とか背筋とかを使って打たないようにしてください。で、これをやってしまうと目線がまずぶれてしまうんですね。だから自分でラケットをシャトルにうまく合わせてるのに体を起こしたり膝を伸ばしてしまうことで位置がぶれてしまって空振りしてしまうことが結構あります。あとそのままジャンプしてしまったりすると実は前に落とされた時にって前にいけないこともあるので、できるだけもう人間びっくりするのに上行きやすいんですけどできるだけうまく力抜いて床に足をつけた状態でレシーブしていく。だからそのためにはこの腕の回旋だったりとか手首とかこの腕のあたり、あと股関節にしっかり乗るっていうところができてないとどうしても足の力とか背筋の力を使って打ってしまうのでそうならないように気をつけてください。はい、あともう一つ体の前でねレシーブするっていう話あると思うんですけど、あんまり前で取りすぎないでください。この腕の回旋がしっかり使えているんであれば体の近くでも全然打ち返すことできます。ね、前前前って意識すると全部クロスに行ってしまうので、自分の手首と同じ位置であればストレート。だから結構前で触ってしまうとクロスに行ってしまいます。自分の手首と同じ位置で触れればストレートで、その手前で振れば逆クロスとかいろいろコースが狙えるんですけど、あんまり前前前って意識しすぎないで体の近くで打つぐらいのつもりで、やってみてください。じゃあそれでは早速打っていきたいと思います。お願いします。この高いところですね。高いところは肘柔らかく柔らかく柔らかく使っていきます。はい、いかがでしたでしょうか。今回は基本編ということでレシーブの基本的なところを中心に説明していきました。自分でねこれ自分できてないなっていうのがあればぜひやっていただければなと思います。あともしこういうのやってほしいとかこういうところがわからないっていうのがあればコメントの方にぜひ載せていただければなと思いますので、また動画やっていきたいと思います。またよろしくお願いします。それではバイバイ。